食卓の悩みを解消、料理教室キッチンスタジオマムで活躍中、時間がない主婦の味方、川添貴子さんの登場です。川添さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、今週は節約レシピ4人前ワンコインというテーマでお送りしています。まあ、500円でお腹も満足で財布にも優しいといったレシピですね。今日はこちらを教えてもらいます。主菜が厚揚げの甘辛味噌炒め、そしてサラダがトマトのおかかあえ、そして汁物の卵スープと、はい、まあ、非常にもうバランスのいい ね、 そうですね、はい、定食になっていますね。はい、さあ、これがですね、調味料を除いた材料費どれぐらいできるのかというと、こちらです。なんと4人分合計492円ということで、まあ、財布にも優しいです ね、 ですね、はい、しかもボリュームがちゃんとたっぷりあるのが嬉しいですね。いいですよね、はい、ヘルシーですよ ね、 ね、はい、ぜひ皆さん一品からでも参考にしてくださいね。さあ、それでは早速クッキングスタートです。まずトマトの、ね、おかかえ作っていきますね。はい、これ、トマト半分も切ってありますので半分切りますね。今日はトマトの代を 1.5 個使います。はい、ね、トマトもね、だんだん美味しくなってね、お値段もね、結構お求めやすい値段になってますからね。そうですね、やっぱり旬のものを使うと、そうですよね、出費も抑えられますよね。お財布には優しくなりますよね、うん、と思います。トマト結構大きめに切るんですね。そうなんですね、食べ応えがあるようにちょっと大きめに切りますね。はい、じゃあここへね、もうトマトをね、作っていきますね。もう、はい、トマトのおかかえ、これサラダ感覚ですね。はい、はい、そうです。で、これなんですけども、これめんつゆが入っています。はい、でこの中に入れていきますね。今日は4倍濃縮タイプのめんつゆ大さじ1で、これがすし酢ですね。すし酢大さじ1/2 甘さとね、酸っぱさいっぺんに入れます。でこれがね、はい、これがごま油ですね、ですね、はい、小さじ2です。でこれが醤油ですね、少し入れておきます。小さじ1/2強ですね。はい、そしたらこれ少し混ぜて、あともうこれで和えていきますね。このタレが美味しいんですよ ね、トマトを入れていきます。はいはい、トマトが入ったら、これはすりおろしの生姜、割にたっぷりです。ここに生姜が入るんです。はいはい、すりおろし1/2かけ分、はい、そしてこれのすりごまなんですね、これ入れておきます。はい、そしてこうザクザクザクっとね、トマトが潰れないように和えてください。このタレが本当にさっぱりしてて、なんかこれから暑くなってくる時期にいいですよね。いいですよね、火が使わないのですのでね、やっぱり手早くできるしね、火を使わないので暑い日にもいいかと思います、ね、はい、すごく夏向けのレシピだと思います。これで出来上がりましたので、はい、トマトの準備これでできました。次に、ね、スープの方に行きますね。はい、今日は卵スープです。はい、スープこれね、お水を鍋の中にまず入れます。はい、600ml のお水が入りました。はい、そしてこの中にね、もう入れていきますね。これ鶏ガラスープです。よいしょ、はい、そしてこれがね、醤油ですね。はい、入れます。そしたら火つけますね。はい、このスープが定番なんですけど、とっても簡単で美味しいんですよね。でこれで沸いてくるまでね、このまま置いておきますね。はい、はい、でその間にですね、青ネギ切っていきますね。はい、じゃあ青ネギの方ね、これ少し、ね、青いものが入るとね、綺麗になりますよね。この青ネギは卵スープの出来上がりに上に散らして、うん、はい、今日はね、どっちでもいいですが、まあ、斜めにね、今日は切りますね。まあ、ちょっとこのネギが乗るだけでね、ちょっと違いますよね。色が違いますよね。はい、はい、じゃあ切っといて、こちらに入れておきます。はい、で卵ね、溶いておきますね。卵は4人分ですが、1個でいいんですね。1個で大丈夫です。少ないんじゃないかと思ったんですけど、そうでしょ、綺麗に広がるんですね。そうなんですよ、ね、うまく広がればね、はい、もうふんわりでね、なんか量も増えたみたいな感じになってね、結構いいと思います。もちろんこの後うまく広げるコツを皆さんにお伝えします。はい、はいはい、じゃあこれ溶きましたので、スープの方を見てみますね。はい、ちょっと置いておきます。はい、もうちょうどいいですね。グツグツグツと沸いてます。はい、沸いてきました。はい、じゃあちょっとひと混ぜしましょうね。はい、じゃあ沸いているところへ、はい、これなんですけども、これ水溶きの片栗粉です。これを中に入れますね。少しね、とろみをつけておきます。沸いたらここで先にとろみつけるんですね。はい、水溶き片栗粉は、片栗粉は小さじ2、お水が大さじ1です。はい、はい、そうです。はい、でこの中ですね、菜箸でちょっとこうぐるぐるぐると混ぜます、ね。はい、これもだからとろみがついた状態。はい、そうですそうです。
で、ついてぐるぐる回ったところへぐるぐる回して、これを卵をスーッて溶いていくと割に広がってきますよね。で、今日の楽技になります、はい、卵のこう渦を作っておくとね、綺麗に流れてくれるのでね、うん、ぜひやってみてください。渦を作って、これで卵1個で十分広がりましたもんね。そうなんです、はい、でこれも蓋閉めておきますね、冷めないように置いておきます、はい、はい、じゃあ次厚揚げの火を止めて蓋をしました、うん、きます。これ厚揚げなんですけどね、豆苗を使いますね。豆苗はね、根元の方切ってあります。これ長いので2つにね、切っていきますね。よいしょ。豆苗は1パック使います。根元落としてあります。で、はい、ちょうど真ん中あたりですかね、うん、長さ切っておきますね、はい、半分に切りました、はい、じゃ切ってここに置いておきます。豆苗って1パック安いですけどボリュームありますよね。ありますで、栄養も結構いいんですよ、うん、なのでね、これでぜひ使っていただきたいです。で、これ厚揚げの方切っていきますね。もうこれ油抜きしなくていいです。フライパンで焼いていきますのでね。油抜き入れないんですね。ないです。で、これこう半分に切って1センチぐらいですね、食べやすい大きさに切っておいてください。なので1個8等分する感じですね、うん、ぐらい感じですね。で、これぐらいでいいと思います。厚揚げは全部で 300g 使います、はい、じゃこれね、置いておきます。じゃあもう包丁とまな板いいですね。で、さフライパンの方いきます。フライパンの方なんですけども、これサラダ油が熱してあります。で、これも火がそうね、中火か中火ちょっと強めでいいと思います。これ厚揚げの方乗せていきますね。これ厚揚げをこんがりね、焼いてくださいね。あんまり触らないように、焦げ目が欲しいのでね、あんまり触らない。はい、そうです。じゃあ炒めるんじゃなくてしっかりと焼く感じですね。そうそう。で、これがね、うま味になります。焦げ目をつけておくとやっぱり香ばしいうまみがつきますのでね、このままでほっといても大丈夫だと思います。じゃあこのままでね、ちょっと置いておきますね。はい、じゃあその間にね、合わせ調味料の方を作っていきます。はい、この中、うん、甘辛のタレですね。これお味噌、赤味噌を今日使います。はい、赤味噌なければね、普通お家で使ってられるお味噌、汁のお味噌で大丈夫だと思います。もう家が合わせ味噌なら合わせ味噌、白味噌なら白味噌で大丈夫です。で、これ砂糖を入れていきますね。おすすめは赤味噌となっています。はい、はい、赤味噌小さじ2に砂糖も小さじ2、で、これ醤油が入りますね。小さじ2分の1です、はい、で、これがオイスターソースです。これ小さじ1のオイスターソース、はい、そうです、はい、で、これがみりんと酒ね、入れていきます、はい、お酒とみりんはそれぞれ大さじ1です、はい、ですね、で、これを混ぜればいいだけです。はい、はい、お願いします。で、これ混ぜておきますね。で、今日のうま技なんですけども、ちょっとね、最後の方に入れたオイスターソース、はい、味噌だけでも結構ね、コクがあるんですけども、オイスターソース入れておくとね、やっぱりコクが増しますのでね、ぜひ上手に使ってみてください。さらにコクがプラスされるんですね。はい、で、これはね、お味噌を溶くような感じでね、お味噌が溶けたらもういいと思います。じゃあこれ置いときますね。はい、厚揚げの方を見てみます。いいですね。ちょっと焦げ目が出てきてますよね。じゃあこれひっくり返しておきますね。よいしょ。うん、いいですね。ちょうどいい感じですよね。はいはい。じゃあこれひっくり返して、で、裏側もね、少し焦げ目と思ってください。で、これひっくり返したら、フライパンのちょっとこう向こうの方に寄ってもらいますね。はい。はい。で、ここで空いたところへ豆苗を入れていきます。ね、これ入れていきます。空いたスペースに豆苗。ちょっと狭いけどもね。入ります。入ります。ぎゅっと。これ炒めればね、かさがちっちゃくなりますのでね。そしてこれ、ね、ちょっと強く振っておきますね。そうすると緑が綺麗だし、早くしんなりなってくれますのでね。はい、これだから豆苗に塩を振ってるって感じですね。そうです、うん、で、これで豆苗のかさがね、少なくなるので、時々で厚揚げの方返してくださいね。あ、確かにちょっとかさ減ってきました ね。すぐ減りますね、豆苗もね、うん、ちょっとね、こう香りが、青臭い香りが立ってきますよね。そうするとすぐにしんなりになってくれると思います。で、ちょっとこう厚揚げの方ひっくり返してくださいね。厚揚げも豆苗もボリュームありますね。いいですよね。で、これ本当にお味噌とか入っているご飯にすごく合うんですよね。このタレが本当ね、食欲そそりますよね。はい、うん、ね、豆苗がだいぶしんなりになってきましたよね。
いいですね。じゃあこれぐらいになったらば、はい、これまで混ぜません。ちょっとこうやって置いておきますね。そしてこの厚揚げの方にめがけて、この合わせ調味料ね、これをかけてください。厚揚げめがけて。そうなんです。さっきね、本当に厚揚げだけにかけましたね。厚揚げにさっき味入れておきます。調味料はすぐ味がついてくれるのでね、ここは厚揚げにしっかり味を絡ませてから調味料と一緒にしてください。豆苗にかけちゃうと、ちょっと味が豆苗に、そう、辛くなっちゃうんですよね。 なので先に厚揚げの方が味がつかないのでね、先に必ず厚揚げにね、調味料の方をかけてください。こういう同じフライパン一つでも、どこに調味料をかけるかで仕上がりが変わってくるんですね。でこれでいいと思います。厚揚げにかけてその後豆苗と混ぜて、じゃあもう盛り付けていきますね。はい、主菜ができました。はい、よいしょ。わー、ボリュームたっぷり。これですよね。これお財布に余裕があったらお肉とかも入れたいですね。入れたらさらに美味しくなると思います。豚肉とかですかね。そうです、豚肉合うと思います。じゃあこれね、持っていきます。はい、じゃあとにかく4人分で492円ですからね。でこれトマトの方ね、よいしょ。さあ続いてはトマトのおかかえを盛り付けます。はい、でこれね、中の漬けだれも一緒にね、このタレがね、さっぱりと美味しいので、はい、いいと思います。そしておかかえなので、これ最後です。カツをね、乗せてくださいね、こうやってね。はい、でスープの方ね、盛り付けていきます。はい、よいしょ、ね、卵が綺麗に浮いてきてますよね。じゃあここすくって、ほんと4人分で卵1個で十分、ね、十分です。はい、ね、少ないように見えてもね、結構いいと思います。ちょっと広がってますもんね。はい、でここへね、先ほど斜めに切ったネギ最後乗せましょう。ちょっと青みが入るといいですよね。はい、はい、これで出来上がりです。はい、こちらで厚揚げ甘辛味噌炒め、トマトのおかかえ、卵スープ3品20分で出来上がりです。さあ今日の材料はご覧のようになっています。バランスのいい定食ができましたね。厚揚げはふわふわ、豆苗はシャキシャキ、栄養満点の炒め物はオイスターソースでコクをプラスしました。ボリュームある厚揚げでかさ増しです。コスパ最強の豆苗でお腹もお財布も大満足です。副菜は切って和えるだけ。トマトの酸味と風味のいい鰹節がベストマッチです。ごまと生姜で一気に風味と味合いもアップ。タレとの絡みもたまりません。そしてスープ、卵スープはふんわりとどこか懐かしくて心優しい味となっています。とろみがついているので最後まで温かく召し上がれます。ぜひ皆さんもね、500円玉を握りしめてスーパーに行って作ってみてください。では川村さん、木本さん、お召し上がりください。いただきます。すごい、本当ごちそうですね。まずじゃあ豆苗と厚揚げからいただきます。おいしい。ほんと厚揚げがすごい香ばしくて、うん、でこのタレが思ったより優しい味わいで、うん、これがまたご飯が進みそうな気がします。なんか豆腐系ってなかなかおかずにするの難しいんですけど、うん、すごく多分オイスターソースで味が締まってて、うん、すごくおかずとしてもしっかり味があって美味しいですね。そうですね、食べ応えありますよね、うん、しっかりご飯に合うおかず能力の高い一品なんですよね。そうですよね、はい、じゃあ卵スープ続いていただきます。これはもう定番の味ですね。優しい、もう何杯でも飲めます、もうこれ美味しい。なんか卵が何だろう、布みたいに滑らか卵が布、湯葉みたいな、あ、でも分かります分かります、はい、綺麗に本当広がってるんですよ ね。ちょっと湯葉っぽいところありますよね、うん、いい意味でコシがあるというか、ね、そうですね、はい、すごい舌触りがいいです、はい、私トマトいただきましたけど、はい、すごい生姜のこの香りがすごく絶妙で、やっぱ夏にちょうどいいですね。ここに生姜が入るかどうかで結構大きいんですよね、うん、そうですよね、はい、トマトのおかかえはこれから暑くなって食欲が落ちた時にもね、非常におすすめということなんで、ぜひ皆さん作ってみてください。さあ明日はですね、野菜ソムリエの花井さんにペペロンチーノチャーハン定食を教えてもらいます。一体どんな料理なんですか。こちらもどうぞお楽しみに。川添さん、どうもありがとうございました。